例のランチタイム。今日はね、ゆうくんはプルコギ定食ですね。プルコギ定食、うん、これめっちゃ美味しいね、この、うん、ね、汁が美味しいの、汁、うんうん、そしてサムゲタン。サムゲタンね、ランチで食べれるとかね、あんまりないからさ、うん、ね、おすすめですよ。需要競争、ね、弱ってる時にぜひ、ね、このランチね、結構あの以前と変わってちょっと増えてますね。はい、こんな感じですよ。駅前にもあるんですけど、仁王谷のね、裏の方にもありますからね、釜山亭ぜひ、結構ね、有名人もね、たくさん来ますよ。はい、ここサンセルゴね、昔流行ったんですよ、私が小学生ぐらいの時。これね、なんで4階にね、お地蔵さんがいるんですかね。謎です。ゆうくんがイケメンに見える。ちょっとサンセルコにじゃあ行きましょうか。こっちですよ、サンセルコ。あ、まだこの喫茶店やってるんだ。これも私が小学校のとこからあるよ。見てこのメニュー、すごいね、コーヒー感。クリームソーダね。そうそうそう、クリームソーダだよ。ちょっとこの中に、久しぶりやろ、サンセルコ。静かやろ、うん、本当にね、人がおらんじゃんね。この店も昔からある、なんか不思議なものを集めて売っとるね。あ、もう大概お店出とるね。家賃いくらするっちゃろうね。高そう。高いよね、だって一応渡辺通りだよ。本当やん、着物のリサイクル屋。食器屋。ポストがある。ポストも売ってるんだ。本当やね、すごいね。そう、ここで免許更新ができるんですよ、ゴールドの人はね。なんか人形とこいるよ、見てるよ、見てる。もう人形慣れちゃったし。へえ、すごいもんがいっぱい売って、ほらほら、いろいろあるよ。へえ、兜まで売ってるよ。石屋さんもあるよ、ライバル店。ここは薬局は昔からあるもんね。あ、そうなの。知っとる、これ。ここ古いよ、この辺、うん、ほんと、一応地下もあるし、上の階もね、あるしね。この本屋は古い、うん、昔からある。前ですね、お客さんあんまりね、もうないよね。あ、不動産会社も入ってる。ミラクルーンだって、地中、ここももう古いんだって。ほうほう、うん、へえ。そしてこっから出て、清川、ね、この地区いっぱいね、昭和喫茶があります。ちょっと行きましょうかね。あのビルとか落書きどうやってやっとっちゃろ。本当ですね。時々さ、すごいとこに落書きしとるやん。そうですね。あんなんどうやって書いとんの。ですね。どうやって登るの。すごくない、すごいよね。はい、そして三労働商店街にやってきました。ここもね、まあ昔から商店街で、うん、初めて。ほんとこ安いとよ、野菜とか。うん、あ、もう甘おうやん、甘おう、甘おう。ラーメン屋もあるし、何でもあるとよ。うん、そう、ここにね、行きつけの、うん、そうよ。一通りはあるとよ。ここパチンコは潰れたね。うん、そう、パチンコやったっちゃ。今年はブロッコリーが安いって知っとる？あ、そうなん。うん、取れすぎて安いという。早くできすぎて。ここ安いね。本当ですね。ゆうくん料理するけんね。そうですね、うん、食材は、うん、ブロッコリーなかなか持ってこなくて、すごい。ここブロッコリーは茹でてコチュジャンだよ。で、ね、このね、ブルマーシャン、これ行きつけなんだって。行きつけの小学生からの時の行きつけだけ、昔からよ。こう目的地じゃないと行かないですけど、なんか気づかないそうやろ、うん、びっくりしたらいかんよ、しょうがよ、もう。
そうそう、ここに行ったらね、あ、私ってまだ若いんだと思う。そんなにここです。おお、もうまんま昭和のね、まんま残っとるったい。すごいね。さあ、行きますよ。いいよ。いいですね。椅子の感じが。こんにちは。いらっしゃいませ。あ、6円。それミルクですね。あ、これミルクだった。そうです。昔はね、こうやってちゃんとね、こんなに出てきて、みんなこれで入れて使う。お砂糖こっち、こう、はい、昔は全部分かれとったという。そうだった、どうですか、昭和喫茶。いいですね。いいでしょ、音がいいし、45年前から、ね、歴史が ね一人で来てもいいし、はい、朝、そうそうそう、昭和、朝来て昭和を感じて。女性自身を読む優く何をやっても進めない。あ、なんか絵になるよ、ほら、女性自身となりますなるなる。イケメンは何をやっても似合うんですよ。じゃあ、うちの、あの、K 管理人にさせましょうか。